この動画は過去動画の再放送です。途中紹介されている別動画は、現在アップされていないものもあり、リンク切れしている場合がありますが、ゆっくり再アップしていきますのでお待ちくださいね。それではご覧ください。こんにちは、斉藤直樹です。今日も気まぐれ添削やっていきたいと思います。今日の作品はこちらです。すごくね、かっこいいイラストですよね。イラストレーター名、なぎさん。作品のタイトル、刀剣乱舞、大伝太光代。コメント。斉藤直樹先生、こんにちは。いつも動画を拝見させていただいております。添削してほしいポイントは、私の最推し、大伝太光代という刀剣の指定記念日があり、記念に描いたイラストです。淡い光と稲妻を出しながら、サニワ、主に微笑みかける姿を描いてみましたが、動きのある背景、視線誘導等が難しく、勉強不足もあり、アイデアも少なくて単調なイラストになってしまいます。力強く人を引きつけられるイラストを描きたいのですが、難しいです。よろしければ添削していただけるとありがたいです。よろしくお願いします。季節の変わり目ですので、体調にお気をつけながらお過ごしください。これからも応援しています。とのことです。なぎさん、ご応募ありがとうございます。まずですね、すごく迫力がある構図選びができているなというふうに思いました。それに、その構図を画面に落とし込むだけの画力も同時に持っているなっていうふうに思いました。あとですね、こういう絵って見た目以上に描くのが難しいんですよ。どこが難しいかっていうと、このね、足についている鎧の構造とか、あとはこの胸のね、この部分、ここ難しそうですよね。このね、装飾部分ってすごくね、描くのが難しいんですが、なぎさんはこの部分もきちっと細部まで描き切っています。そこがね、すごいなって思いました。で、今回添削のポイントはどこかということなんですが、なぎさんが気にされている絵全体から感じる力強さ、それと日本刀を日本刀っぽく描くコツとかもね、ちょっとポイントが被る部分がありますので、ついでにお伝えできればと思います。はい、それではもう早速最初に力強さを出すためのポイント言っちゃうんですが、一言で言うと、陰影を強めるです。こう全体を見渡してね、なんとなく弱々しく力強くなくなっちゃったなっていう時はですね、陰影が弱いことがほとんどです。そこにポイントを置きつつ、今回の解説を見ていただければと思います。それでは早速やってみましょう。まずは、刀の部分を添削していきたいんですが、ちょっと刀を直す前に、持ち手であるこの右手がですね、少しだけ長いかなっていう風に思ったんですね。この肘から手までの間がちょっと長めなので、そこの長さを調整していきますね。はい、こんな感じ。で、肝心の刀についてなんですが、日本刀の解説はですね、僕もそこまで詳しいわけじゃないので、できれば避けて通りたい部分なんですが、日本刀を描くときには分かりやすいコツが1個だけあります。なので、そこだけね、解説していきますね。特にね、この絵のように刀を前に突き出すようにして大きく描く場合にはですね、こんな風に捉えて描くとより日本刀っぽくなります。はい。まずはですね、この先っぽの切っ先と言われる部分。あとは刃がついているこの平地って言われる部分ですね。それとこの上の部分がですね、これがしのぎって言われる部分です。激しく戦うことをね、しのぎを削るなんて言いますが、それは刀のこの部分。このしのぎが削れてしまうぐらい激しく切り合うっていうね、そういう意味なんですね。この3面をきっちり描くことで、日本刀はより日本刀らしく見えるようになると思います。ちょっとね、刀ラブ好きの方なので、おそらくもうすでに知っていることだとは思うんですが、書く時にもちょっとだけそこを意識してみてください。あとですね、これは別に覚えておかなくてもいいんですが、このしのぎと切っ先の境界、この線を小しのぎ、切っ先と平地のこの境界線を横手というらしいです。で、まず手始めに、しのぎの部分をね、こうしちゃいます。はい。刀
頭身をですね、細く描く場合には割と全体的に白で飛ばしても見栄えがすると思うんですが、こんな感じで大きな面積を描く場合には陰影をしっかりつけてあげた方が刀の重々しさが表現できると思いますので、今回はしのぎの部分を暗く落としてみました。で、さらに切っ先の陰影も若干調整します。はい、こんな感じです。横手のこの線をね、意識して、パッキリとね、陰影を描いていきます。さらに、平地の部分、ここですね。ここは、こうです。はい、光で飛んでるかもしれないんですが、こんな感じで若干ね、波紋のニュアンス、これもね、付け加えてあげると、さらに日本刀っぽさがアップすると思います。あとは、これは絶対にこうすべきっていうわけではないんですが、こういうのもありです。はい、刀の先端の部分と根元の部分、この部分で光の当たる部分が変わるような描き方をしました。こんな風に途中で明暗を反転してあげると、より刀が長い感じがしますよね。はい、日本刀の部分はこんな感じです。今ですね、結果的に日本刀の陰影を強めるような添削をしてきましたが、これによってこの部分がなんだか、ほら、引き締まって見えるようになったと思います。このように陰影を強めることで絵全体から感じる力強さが増していきます。これを他の部分にも転用していきましょう。まずは大きな部分で言うと背景ですね。やっていきましょう。はい、バッグをですね、一段こんな風に暗く落としました。その上で、こうします。はい、キャラクターのね、輪郭だけをぼんやりと薄く光らせました。こうすることによってキャラクターがさらに強調されますし、淡い雷の発光エフェクトも分かりやすくなりますね。次に、そうですね、髪の毛の部分の陰影を強めていきましょうか。はい、ちょっとね、髪の毛が平面的だったんですが、こんな風にパキッと黒い色で影を描いてあげることで、髪の毛の部分に立体感をプラスすることができますね。さらに目の部分もです。もともとよく描き込まれているんですが、他の部分の陰影を追加した分、目の部分の陰影が相対的に弱まってしまったように感じますので、少しだけここについても加筆していきます。はい、こんな感じです。全体的にね、陰影が強まった分、このぐらいしっかりと目の陰影も描き込んだ方が印象が強くなるかもしれませんね。で、顔に落ちている影も少しだけ濃くしていきます。はい、こんな感じ。で、最後に稲妻の光。この光ですね。これをハードライトレイヤーを追加して発光させてあげましょう。
はい、こんな感じです。いかがでしょうか？全体的に暗い部分がより暗く、明るい部分はより明るくしたことで、コントラスト、明暗さがね、はっきりついて、全体から感じる力強さがぐぐっと増したのがお分かりいただけるのではないでしょうか。さて、ここまででも十分なんですが、せっかくなので、ちょっと細かい部分についても形状を整えてみたいと思います。どこかというと、この足についてるこのパーツ。この部分はですね、手で隠れているので、あんまり印象が強くない部分ではあるんですが、もう少し形を整えることで、さらに説得力が生まれる部分だと思います。まずはですね、向かって左側の足、こっちからですね、やっていきたいと思います。はい、こんな感じ。こういう複雑なパーツを描く場合には、一旦手で隠れている部分まで全部描き切ってしまって、後で余分な部分を隠すという描き方をした方が、最終的には違和感が残らずに描くことができると思います。逆の足も描いていきましょう。はい、こんな感じですね。鎧は複雑な立体の集合体なので、すごく描くのが難しいものの一つなんですが、これをしっかり描いてあげることで、なぎさんの絵から感じる力強さがより一層増していくと思いますので、この描き方覚えておいてください。今回の添削は以上となります。並べて比較していってみましょう。はい、右がビフォー、左がアフターです。こんな風に変化しました。いかがでしょうか？結構ね、キャラクターの形状自体はそんなに変えてないんですが、もう陰影を変えただけでもかなりね、力強さがアップするのがお分かりいただけると思います。ちょっとね、変更前が明るい雰囲気だったのに対して、変更後が少しね、ダークな感じになってしまったので、この辺の色味をね、もう少し明るくした方が、添削前の雰囲気も活かせたかなっていう風に思うところではありますが、陰影を強調すること。これによってね、全体的に引き締め効果が生まれるので、バキッとね、コントラスト強く、かっこよさ、力強さをアップすることができます。さあ、最初から見ていきましょう。今回はですね、力強さをアップするために、陰影を強調していこうというポイントで、添削を行ってきました。最初はですね、日本刀の部分。日本刀はですね、このしのぎ、切っ先、平地、そしてその境界のね、小しのぎと、あと横手の部分、ここを意識して面を描き分けることによって、より日本刀らしく描くことができるよという描き方を紹介しました。そしてここでついた陰影をですね、後ろの部分にも広げて、こんな風に陰影を強調することによってもキャラクターがより引き立つよという話をしました。はい。そしてハイライトも持ち上げてコントラストを強めていきます。そして最後はこの手で隠れた足の鎧の部分ですね。この構造もしっかりとね、全体を描くことによってもより構造感が生まれて絵に説得力が出てきます。これによってね、絵全体のかっこよさ、力強さがね、さらに一段階アップすると思います。今回の添削では、絵から感じる力強さを引き出すには、陰影を強調すること、そしてついでに日本刀をより日本刀っぽく見せるための描き方についても軽く触れて解説してきました。いかがだったでしょうか？それと今回はですね、もともと描かれているキャラクターが二次創作だったんですが、すごくよく描けていたので、キャラクターに似せるためにはどうすればいいのかという部分については一切言及しませんでした。もしその部分について詳しくどこをどうすればキャラクターのイメージに寄せることができるのか知りたい方はですね、こちらの動画気まぐれ添削14をご覧ください。こちら英語字幕を追加しましたので、より多くの方に楽しんでいただけると思います。興味がある方はこちらも合わせてチェックしてみてくださいね。それでは最後、いつものやついきます。気まぐれじゃんけんのコーナーです。いきますよ。準備はいいですか？気まぐれじゃんけん、じゃんけんぽん。
それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ということで再放送をお届けしました。いかがだったでしょうか？新チャンネルのチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。